は一緒に来てくれている難波さんお願いします。はい、まずはじゃあライトからステージをおろうかな。お、これは大変だ。難波さんの手に何か素敵なものが見えるぞ。そうだ、このチームもいつも素敵なプレゼントを持ってきてくれるんだ。よし、モーリーズの応援したいお友達はステージの前に集まってね。さあ、さあみんなをみんなに来てもらうために、はい、お姉さんが手にいいもの持ってるから頑張ってね。はい、じゃあお願いします。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。ダイナムグループ公式キャラクター、森の妖精のモーリーズの森助とライトです。ありがとうございます。はい、ダイナムグループは全国に397店舗を展開するパチンコホールで、福島県にはダイナム白川店、ダイナム福島白川西号店をはじめ16店舗を展開しています。モーリーズは5兄弟になります。今日は5兄弟の紹介とジェスチャーゲームを行いたいと思います。じゃあまずは今日遊びに来ている2人の妖精から紹介したいと思います。まずは頼りになる熱い男、緑の方ですね。森助です。森助ポーズー。はい、じゃあ次は、次は次男のライトです。光の妖精、黄色い子です。はい、ライトポーズー。はい、じゃあ次はお留守番中の子たちを紹介したいと思います。まずは長女のお世話好き、黄緑色のアンナです。かわいいですね。はい、次三男の綺麗好き、水の妖精のクリンです。はい、で最後に末っ子の花の妖精、キャンディーです。はい、5人合わせてモーリーズです。モーリーズポーズ決まってますね。では次にジェスチャーゲームを行いたいと思います。ジェスチャーゲームと言っても普通のジェスチャーゲームではございません。これから森助とライトがお尻で文字を書きます。文字を書きますので、それを皆さんに当てていただきたいと思います。見事当てていただいた方には、下にいるスタッフが持っているぬいぐるみをプレゼントしたいと思っておりますので、ぜひご回答お願いいたします。では第1問いきます。森助、ライト準備はいいかな。はい、いいかな。森助後ろ向いてる？向いてないね。向いてはい、じゃあいきますよ。1問目、あ、ごめんね。そうだ、一回前向かないとお題が見えないよねはい、じゃあちょっと一回モーリーズたちにお題を見せますので、少々お待ちください。見えるかな？見える？オッケー、オッケー、オッケー。見えるね。はい、オッケー。じゃあ後ろ向きましょう。後ろ向いて、まず森助から、はい、一文字目。皆さん分かりました？微妙かな。じゃあ一文字目、ライト、いけ。分かった人手を挙げてください。じゃあ早かったので、奥のパーカーを着ている女の子、青いパーカーですね。森、正解です。モーリーズは森の妖精なので森です。じゃあスタッフの方から好きなぬいぐるみ1個ゲットしてください。はい、じゃあ次2問目。見えた？オッケー、オッケー、オッケー。じゃあ後ろ向きましょう。じゃあもう一回、森助から一文字目どうぞ。はい、一文字目、ライト。はい、分かった人
じゃあちっちゃい男の子、さっき早かったね。森。森じゃない。じゃあ別で分かる人、ごめんね、残念だった。じゃあそこの黄色白い帽子かぶってる女の子。しそ。残念、惜しい。じゃあもう一回モリズやろう。モリスケライトもう一回やろうか。はい、じゃあ後ろ向いて。モリスケ一文字もう一回やってね。はい。はい、二文字目ライト。あそこのニューヨークシティのキャップの、あの、緑色の T シャツ着てる男の子。シラ。正解。やったね、森助ライト、分かったね。なんで白なの？二人とも。なんで白なんだろう。うん？うん？あ、なるほど。白川の白だそうです。なるほどね。ちょっと頭使いましたね。はい。じゃあちょっとジェスチャーゲームは以上になります。まあ、これから、モーリーズのブースの紹介をしたいと思います。モーリーズのブースは白川駅からすぐの K6 ブースになります。白川駅からブース6個目になりますね。スマートボールを、ブースではスマートボールを行っておりますので、無料でできますのでぜひご参加ください。参加していただいた方には素敵なプレゼントを用意しております。さあ、森助とライト、みんなにもう言いたいことはないかな。大丈夫かな。うん。じゃあこれで終了となります。モーリーズです、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。今日は長男森助と次男ライト、そしてアテンドの皆さんに一度大きな拍手をお願いします。ぜひ全員揃って